こんな感じです、こんな感じです。わざと大きいサイズにして靴履いてる感じのスタイリングさせてもらってます。ちょっと毒っぽいものとか、アイテムもそうだけど、どっかにかなり強い要素が入ってるのが好きです、ね。じゃあこっち来て、一番最初に行ったお店とか覚えてる？はい、こんにちは、シトレイです。今回はですね、6月のストリートスナップですね。今回はね、7人ですね。最初はですね、スタイリストさんで、私がすごい好きなテイストのスタイリングをする人、ハモタユミさんです。ハモさんは何が好きかって、体がすごい綺麗なんですよ。ほうほうほう。でそれの似合う服を着てて、結構露出度が高い服を着ているんだけども、それがめちゃめちゃかっこいいの。でも露出度が高いんだけども、いやらしくなくて、あくまでも私の大好物ですよ。実はハモさん、生粋のスタイリストさんかと思いきや、実は違ったんですよね、一番最初のスタート、キャリアのスタートが。今はぜひぜひ見てもらえたらなと思います。今日はどこに来てるの？今日はディーゼルの展示会にお伺いしました。ビヨーン、こんな感じです、はい。そして偶然会ったので撮らせてもらいました、はい。グレンになってからものすごく私も個人的に注目してるブランドになるので、いつも楽しみにしております、このデニムはもしかして？はい、これはディーゼルさんに購入させてもらいました。すごいね、この腰で履く感じ、はい。そうですね、ちょっとわざと大きいサイズにして腰で履いてる感じのスタイリングさせてもらってます。パンツが見えてるところがポイントですね、はい。ちらっとかわいい、こういう紐パンツが見えてる感じがポイントです。そして、トップスは？トップスはフミカ内田さんです。はい。でそしてサングラス、サングラスもディーゼルになります。そして手元を見てみたいんですけども、はい、じゃらじゃら、ご存知です、ご存知、じゃらじゃら節です。ちょっとこれを一つずつ説明するのは大変なので、シトさんお許しください。割愛します。あと、あ、そうだ、ファッションを好きになったきっかけとかってハモさんあるの？そうですね、でももともとアパレルの仕事をしてたので、なんかそこでこうボディにスタイリングだったりとか、お客さんにスタイリングする上でものすごくどっぷりとファッションに使っていきました、そのお洋服屋さんに働こうと思ったきっかけは？は、なんか、美容学校行ってたんですけど。髪の毛？はい。あ、そうなんだ。最初じゃあヘアメイクさん希望だったってこと？はい、美容師免許も持ってたんですけど、なんかこう面接までうまくいかなくって、で、とりあえずアパレル好きだしアパレル入ろっていう感じで軽く入ったら、そっちの方にどんどんハマって、でそれでスタイリストにっていう仕事に就きたいなと思って東京に出てきました。あ、そうなん、実家どこなの？はい、大阪です。なんか大阪っぽくない？そうそう、すごいなんかザ東京な感じしてました、はいはい。言っていただけますが、そうなんです、大阪人なんです。あ、じゃあボケとツッコミに厳しい方ですね。はい、そうですね、はい。なるほど、ありがとうございました。じゃあね。はい、では続いてはですね、ご存知、うちの準レギュラーの働いているラボラトリーのお店の準レギュラーの名前言わない。準レギュラーの誰ですか？純レギュラーがいっぱいいるから当たり前すぎてスルッてしょったこっちですね、こっちの雄大くんの、雄大さんですね。そうそう、雄大くんのところの増田圭人くんですね。何回かは多分見たことあると思うんですけど、可愛いんですよ、着こなしが。とにかく見てほしいのが、その面白いアイテムにチャレンジしてるっていうことも面白いし、色の使い方と柄の合わせ方がすごくさらっとしてるんだけど、実はよく見るとめちゃめちゃ秀逸。ぜひぜひ見てもらえたらと思います。今日はめちゃめちゃかっこいい格好、かっこいいというか可愛らしい格好をしてる。まず皆さん、はい、見て、これを見て、これを見て、よく見るとロンパースでーす、可愛いです。じゃあ、早速上から、帽子はブラックミンズ。はい、じゃあ、はい、サングラス。サングラスはこれソロイストです。ソロイスト、はい、ハート型かわいいね、はい。ロリータってキューブリックの映画のロリータの、はいはい、あれ。あれね、はい、サングラスね。ネタだとそれが。なるほど、はい。そしてこのロンパースでーす。このディテールがちゃんと、はい、赤ちゃんが着るロンパース仕立てになってます。赤ちゃんあ、だからここに赤ちゃん、そういうことか、はい。単にキューピーが好きなのかなって思ってたよ。そしてインナーのそのしましまは、インナーは古着で、アニエスベイの古着です。はい。そして網やみはブラックミンズです。このなんかいろんな、なんかいろんな柄がサラサラサラっと入ってるけど全体的にシンプルっていうのが素敵じゃないですか、はい。あ、パンツ着っての忘れた。パンツはこれはブラックミンズの広島デニムっていうスキニーです。はい。で靴がナイキです、ね、ナイキです。
ファッション好きになったきっかけっていうのは何なの？好きになったきっかけは僕すごい田舎の育ちなんですけど。どこ？静岡なんですよ。牧之原っていう、地元言っていいのか分かんないですけど、うん、めっちゃ田舎なんですよ、うん、で服を買うとこが全然なくて、うんうん、ただ闇雲になんかおしゃれしたいなみたいな思ってて18歳の時は出てきたんですけど、うんうん、じゃあこっち来て、はい、一番最初に行ったお店とか覚えてる？渋谷の神南にあったプライマル。プライマル、ああ思い出した、はい、うんうん、そこです。僕が初めて行ったのはそこでした。うん、東京に最初からもう ずっと古着好きだったの？人と違う格好するんだったら古着が僕は、まあ、お金もなかったっていうのもあったんで、うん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 、古着でした。入りがファッションのその着こなしのインスピレーションみたいなどこで受けるの？インスピレーションで僕販売員やってるんで、うんうん、お客さんだったりとかもありますし、うんうん、まあ、これ原宿ってやっぱいろんな人がいるんで、うんうん、いろんな人だったりとか。なるほどね、はい、そしてこの独自スタイルが出来上がったというわけですね。はい、はい、じゃあありがとうございました。はい、ありがとうございます。じゃあねー。増田さんが初めて行った店聞いてみましたけど、レイさん初めて行った店ってどこなんですか？東京来てから。ラフォーレ。おー、原宿の。エモーエモー。 いやちょっと安心しましたね。あの入学式のお洋服を買わなきゃいけなくって、はいはいはい、で原宿に行こうと思って、原宿といえばって感じで。あー、いい、かわいいじゃないですか。すごいシンプルな黒のセットアップだったと思う、うん、はあ、いいや、どちらかって言えばおしゃれじゃない方の方かもしれないね。そりゃそうですよね。次はですね、初登場ですね、150センチのすっごいちっちゃい女の子なんだけど、めちゃめちゃねおしゃれでバランスがいいんですよ。ナナちゃんって言ってデザイナーの子なんだけれども、はい、私はでも何回か撮らせてもらったことはあって、でも会ったの1年2年ぶりくらいかもしれない。ギャルな感じなんだけど男気がある。デザイナーやってらっしゃるって言ってました。そう、デザイナーやってる。はい、じゃあナナちゃんの姿どうぞ。大阪ナナです、はい、今ビアバンダっていうブランドのデザイナーをしています。じゃあ早速ナナちゃん、はいはい、着てるものとか聞きたいんですけど、はい、まずはそのサングラスは。サングラスはディーゼルの今季のものですね。ディーゼル人気だよね、本当に ね今人気ですよ ね。ちょっとこうカーブかかってるやつが流行ってるのと、でもここが結構変わってるから、うん、あ、本当だ、細身になってるんだ、シュッてなってる。トップスがこれがビアバンダって私のブランドの一番最初に作ったジャージで、うんうん、あ、そうなんだ。セットアップなんですけど、まあ、今もずっと着てて、うんうんうん、そうそうそう、こういう風に肩が出るようになってます。あ、なるほどね。こういう風にビアバンダってちょっとセクシーになるね。そうそう、ジャージなんだけどちょいエロ、うん、ちょいエロ大事です。はい、でスカートは。スカートがこれもディーゼルです。ディーゼル、そう、あ、ワンピースってことね。そう、ワンピースです。あ、なるほど。ちょっと今長いから若干こうやって、うん、かわいい。工夫大事、工夫大事。そして靴は。靴がちょうどポップアップしてるんですけど、カンペールとオットリンガーっていうベルリンのブランドのコラボ、1回目のコラボのやつです。へえ、かわいいね。なんかボートの形がこう、なんだろう、インスピレーション元らしくて、うんうんうん、ちょっとこういうボートっぽい形にウェットスーツっぽい素材で、日本で多分10足も入ってなくて。そんな。そう。そしてバッグは。バッグがこれもう3、4年ぐらい前から使ってるかな、テルファーのバッグで、うんうん、それはいつも仕事の時とか、まあ、うん、iPad 入るから、うんうん、結構入れてて。へえ。全身黒だけどちょっと色をこうやってしよう。そう、全身こんな感じ。なんか差し色が可愛いね。うん。服好きになったきっかけって何なの？もともと多分ギャルっぽかったけど、22ぐらいの時に、うんうんうん、グライムス、わかりますか、アーティストの。わかんない。グライムスっていうアーティストがいて、はい、グライムスっていうアーティストを知ってから、うんうん、一気にファッション好きになって。彼女のファッションに憧れてみたいな。ファッションって世界観かな。まあミュージシャンなんですけど、うん、まあ、宇宙人みたいなアーティストなんだけど、うんうん、今のこういう多分スタイルも結構彼女の影響めっちゃ大きくて、うん、なんか前まではスタイルがよく見える服ばっかり好きだったけど、うんうん、最近は身長もちっちゃいから152しかないし、ちょいガーリーの中でもちょっと毒っぽいものとか、うんうんうん、アイテムもそうだけど、どっかにかなり強い要素が入ってるのが好きです。なるほど。でも奈々ちゃん何着るのか、奈々ちゃんっぽいスタイルってあるよね。本当ですか。うん、なんか分かる。人を参加して嬉しいです。ありがとうございます。じゃあそれじゃありがとうございます。ありがとうございます。じゃあねー。はい、今3人目なんですけども、割とディーゼル多くない？2人ね、ディーゼル。ディーゼルの回し物じゃないからね。くれぐれも言うけど。でもやっぱこうファッション通の人からしても、ディーゼルって今注目なんだなって感じますよね。と思う、うん、本当に。あの渋谷のお店とか銀座のお店見てても勢い感じるなって思う。あ、そうですか。やっぱデザイナー変わってから、グレーになってから絶対変わった。全然変わった。2010年後半くらいまでは、はいはいはい、多分
ちょっとプレミアムデニムジーンズのお兄が着てそうみたいなイメージだったのが、はいはいはい、Z 世代のファッションキッズにまず振って、それがすごく人気になって、うん、そこからモードの世界の住人も着るようになって、でそこもう一回落ちてきて一般に降りてきたっていう私の中の見た流れはそうでした、はい、へ、うん、スナップからちょっとそういうトレンド見えてきますよね。見えてきますね、街で本当にどう、そうそう、着られているのかとか受け入れられているのか、うん、私今ねめちゃめちゃディーゼルで欲しいパンツあるんだよね。これ画面だったら大丈夫。あ、前見せたよね、この子。見ましたね。この子のこのパンツめちゃくちゃ欲しいの。なのにお店行ってもなくって、めちゃめちゃ欲しいやつ。それってトップ画面になってるんですか、もしかして今。トップ画面です。嘘ちょっとちゃんと見せてください。可愛くない？いや可愛いですけどね。着たい服。あとこのくびれですね。このくびれ。このくびれがいい。はいはい、服じゃなくなってるけど。続いてはですね、私も今回初めて撮らせてもらったんですけども、名古屋から上京したてのというか2週間くらい東京にいるって言ってたんですけど、はいはい、男の子ですね、うんうん、こう見えてあの職業についているんだよっていうやつですね。ちなみにどこで見つけたんですか、うん、今回。原宿通り、そのラボラトリーのあの通りあるじゃないですか、はいはいはい、あの通りにいた。たまたま見つけた。たまたま見つけてナンパ声かけるみたいな。へで、ほんと来たばっかりらしくって、でお店がわからないと、行きたいお店が、はいはいはい、で場所を教えてあげて、他に何かいいお店ありませんかって言って、はいはい、スナップ取ってアンケートも取ってもらった後にラボラトリー一緒に連れてった。あでここっつって、でケイト君に頼むって言ってバーって感じ。へえ、彼にとってもいい出会いだったかもしれないですね、レイさんって。ね、なんかラボラトリーとか合いそうじゃない、お店案内人なんですか。もうそう、お店案内人原宿案内所みたいな。この格好だったらアクタコタコかなみたいなはい、じゃあコウ君です、どうぞお名前と職業を教えてください。こうで、今はでも仕事は解体業、うん、わ、すごいねえ、こんなおしゃれな解体業者がいるわけですか。そんなびっくりした。まあでも将来的には、今若干モデルもやってたりするんですけど、あ、だからポージング上手なんだね。いや、そんなね、そんなか、まあ将来的にはそっちに移動したいなと思ってます。なるほど。そして今日はどこから来たんでしたっけ。今日は名古屋から来ました。名古屋から何のために。洋服を。洋服好きそうだもんねじゃあ早速なんですけど、着てるもの着たいなと思ってて、帽子は、はい、帽子はこれメルカリで、あのオーダーメイドで作ってる人が買ってくれて、これはバーバリーで、バーバリーでネックレスは友達からもらったもので、ネックレスこれ何これ、マガマガしい感じでいい。そうですね。これがディオールで、トップスディオール、パンツがベルサーチ、パンツがオベリスクで、オベリスク、ベルトとかこのままメルカリなんですけど、うん、よくメルカリ使うんだ。そうですね。これがビビアンで、うんうん、バッグがコーチで、ブーツが LGBT。なるほど。こんな感じです。こんな感じです。ファッション好きになったきっかけとかってあるの？ファッション好きになったきっかけは、昔から尖ってて、なんか人と違うことをしたいとか、人と違うのをしたいって感じから、ずっと貫いてったらこうなったって感じ。いつ頃自分、他の人と違う風でありたいと思ったんですか？高校3年生の時。へぇー。あ、ちなみに今いくつだっけ？今21。じゃあ3年くらい前だね。そうですね。そしてめちゃめちゃかっこいいタトゥーがベベベベベって入ってますけれども。あ、タトゥーですか。タトゥーいつ入れたの？タトゥーは高校卒業ちょっと前ぐらいに初めてファーストタトゥー入れて。ファーストタトゥーどこ？七不思なんですけど。何これ？この七不思っていう虫なんですよ。へえ、面白いね。顔にも入っておりますね。あ、分かったですか。うん、顔とこっちにこれが入ってて、へえ、こっちにクモが。すごいね。痛い？いや、顔はでもそんなに痛くないです。あ、そうなんだ、はい、なるほど、ありがとうございます、はい、じゃあねー、はい、はい、次はですね、前も登場してもらったことがあると思うんですけども、うん、ソラクザーデの岡本兄弟ですね浜本さんに浜本さんに引っ張られすぎた浜本さんも悪が強いけど、うん、岡本兄弟も悪が強いです、ね、もうめちゃ強ですよね。めちゃ強いですね。弟さんの方が中世の洋服を着てたのがちょっと印象的だなと思って。だってもうレイさんもそうですけど、自分たちも岡本兄です、岡本弟ですって言ってたじゃないですか。もう名前はないんですかっていうそう、出す気がないっていう印象的なのが、本当ファッションに命かけてんだなって感じのフレーズがありましたね。ありましたね。ありましたね、うん、ありましたね。あれ好きでした。私も好きだった、うん、キュンとしたよ。弟さんが出てるんですよね。そうそうそう、いいっすよね。まあまあ、ぜひこのフレーズをご覧ください。
お名前と職業を教えてください。岡本、お兄ちゃんです。お兄ちゃんの方です。あ、岡本弟です。弟です。職業は改めて、ソラクザーデ。ソラクザーデという、ヴィンテージのメガネ屋さん、サングラスジュエリーととやっております。はい、場所はちょうど、ここですね。ゴローズの下って言えばいいのかな。ゴローズの下でやってます。そしてお二人ともかっこいいんですけど、じゃあお兄ちゃんから聞いていこう。今日は何を着ますか。まずはサングラス。自作のメガネ。自作のメガネ、はい、これ弟の自作。弟が作った。そうそう、これは弟もつけてる。あ、本当だ。自分でカンカンしてやったってこと。そうそう、鍛造でね。首に巻いているものは何でしょう。ギリシャ、クレタ島の、うん、あの現地で子供たちとかおばあちゃんとかが手で作ってる。これ戦士だけが、うん、そのいる島で、うんうん、そのギリシャの戦士がこの黒いこのストール、手編みのストールをつけるんですよね。勇気とか戦争とか、そういった意味を持つ。そしてそのインナーな、これベスト、なんだこれ。これはリコエンスの10年ぐらい前なんです。で、カマーベルトもついて、これも一緒でってこと。セット。あ、これはもうなんか 剣、うん、剣道着みたいな。ねえ、不思議。不思議な。なるほど。そしてパンツ。はい、レザーパンツはもう30本ぐらい持ってる。30本ぐらい。で、靴が、これはルケイシーの、同じの、弟も履いてるけど。あ、本当だ。これも同じの10足ぐらい持ってます。で、アクセサリーたちは、これは、まあ、ヨーロッパの、うん、もう古代のものから、2000年前のやつとかから第二次大戦期のやつ、うん、これは1930年代のフランスのとか、うんうん、まあ、100年前のアンティークジュエリー、とか、まあ、これ友達が作ったやつとか、うんうんうん、これはインドの100年前のとか。古いのが多いんだね。そう、綺麗。ありがとうございます。はい、そして弟、じゃあサングラスから。これフランスのヴィンテージです。ヴィンテージで、弟も、アミアミ、ギリシャの、うん、さっきお兄ちゃんと一緒のやつです。です。なるほど。で、ネックレスは140年前ぐらい の、 あのフランスのアンティークス。なるほど。そしてこのちょっとゆったりとしたシャツは、これ馬の世話するやつ。馬の世話する人。馬の世話する人が着てた100年前のなんか作業着。めちゃめちゃ状態良くないですか。そう、すげえなんか密度のなんか詰まった、ね、うんうん、コットンですよね。なるほど。で、レザーパンツは、これヴィンテージ。ヴィンテージ。最近は黒が多いの。この1年、うん、1年ぐらい、まあ、死に装束になりうる服だけって感じで、いつでも死ねるやつです。そんなそんなコンビニ行く時も死ねる格好でコンビニ行くみたいな。バチバチで決めていきましょうと、うん、死ねるジャージで行くみたいな。死ねるジャージ。じゃあヴィンテージの2人にとってヴィンテージの魅力って何でしょう。なんか宿ってるってことかな。僕ら未使用のものを扱ってるんですけど、作った人たちとか、うん、売ってた人たちとかが、なんでこんなものをどんな気持ちで作ったのかなとかね、感じてたことみたいなのも、うん、一緒に見に行ってる感じですかね。なるほど。なんか物語を感じますね。そうですね。なるほど。ありがとうございました。はい、次はですね、彼も初めて撮らせてもらったんですけども、うん、デザイナーの俊輝くんですね。うん、俊輝くんはもうまだ若いんですよ。高校と同じくらいかな。うん、で、何よりも原宿の大御所のお兄さんたちにめちゃめちゃ愛されてる。一彦あるじゃん。はいはい。たこ焼き屋さんですよね、以前紹介したね。そうそうそう。一彦にいて、で、みんなとお茶とかしたりとかして、関係性を育んでる。そこで出会ったんですか、レイさん。そうそうそう。一彦で。だからこの背景も一式の近く、5年後ぐらいとか楽しみな人ですよね。俊輝くんのこの完成度すごくない？はい、この年であのアクセサリーつけれますか？ あのブランドを何気なく履きこなせますか？っていうのがすごいびっくりした。あ、ぜひ俊輝くんご覧ください。俊輝と申します。サークルヘリテージというブランドデザイナーをやってます。サークルヘリテージ何シーズン目？今2シーズン目です。2シーズン目。どんなブランドなの？僕が好きなパンクカルチャーだったりとか、僕の好きな文化を次に引き継いでいこうというか、まあ、僕も新しいものを作りたいなっていうブランドです。というわけで早速聞いていきたいんですけども、はい、じゃあまあサングラスはどこも？サングラストムフォードです。トムフォード。はい。そしてこのパッチワークたくさんのやつは？これはブラックミーンズで。ブラックミーンズ、はい、そしてそのインナーは？インナーは自分のブランドでサークルヘリテージ。なるほど。そしてパンツは？パンツはバレンシアガ。バレンシアガと靴が？靴はグイディっていうイタリアの。グイディ。
ではアクセサリーはそれぞれこれはどちらのでしょう、下からエルメス、ティファニー、あとエルメス、で、指輪が指輪がコンシリエレジュエリーってここ3つ全部そうなんですけど、恵比寿にある僕の先輩のお店のこっちが、グレートフロックってイギリスのブランドと、これが、ラストオージーって結構古いやつだね。そうですね、これが、ウルフズヘッドっていう千駄木にある、古着屋さんだったり、こういう革のアクセサリーとかスタッツをメインにやってる方、へえ、かっこいいね。なるほど、はい、じゃあ全身がこんな感じとします。そしてファッション好きになったきっかけをお伺いしてもよろしいでしょうか。最初はやっぱかっこいいなと思ったらセックスピストルズかもしれないですね。いつ頃聞いたの。1年生ぐらいの時に、僕はもう世代的に YouTube で、親が、ちょっとガレージっぽいロックが好きで、なんか関連でいつも出てくるんで、なんとなく見てるうちみたいな、デザイナーになろうと思ったきっかけは、僕が18の時に、文化服装学院に入学したんですけど、ちょうどコロナウイルスで、授業がなくて、ない中学費を払い続けてるのもちょっとなみたいなのがあって、確かに、で自分でやってみようみたいな形で始めてみました。なるほど、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあねー。はい、じゃあ最後は、我々の準レギュラーの一人ですかね。こちらもアガストリアの金ちゃんです。どのアイテムも割と癖強めなんだけども、金ちゃんが癖強めのも全部着るとなんかさらっとまとまるのがセンスの力量かなって思う、僕金ちゃん見ると毎回ボーディー欲しくなるんですよ。わかるよ、わかるよ。あのシャツだろ。あのボーディーの良さをうまく伝えてますよね。なんか金ちゃんってあれかな、分かった、クラフトが似合うんだ。あー、そうですね。でクラフトに似合う人って経験がないと似合わなくない。足がある人が似合う服なんじゃない、ボディって。そうです ね。じゃあ僕無理か、ちょっと否定してくださいよ。いけるよとかあるでしょ、ちょっと。まあぜひぜひ見てもらえたらなと思います。お名前と職業を教えてください。はい、金原博一、58歳。お、はい、会社員でございますよ。はい、今はですね、どこにいらっしゃるの。今は株式会社アダストリアです。はい、ニコとかグローバルワークとか運営する会社です。金ちゃんの会社です。なぜ私が来ているかというと、今日はそこでセミナーを、セミナーをやっていたからです。はい、レイちゃんにはいつもうちの会社のセミナーをやっていただいてます。そして早速なんですけども、着ているものを教えてもらいたいんですけども、早速この帽子は、あ、こっちはね、これね、ちょっと前なんですけど、古着屋さんがオリジナルで作ってる帽子、なかなかこういうタイプってビニーっていうかないじゃないですか。ないないない。最近ちょっと探せば出てくるんだけど、なかなかなくて。メガネは、こちらでございますね。こちらは、小夜さんのところですね、福田ヴィンテージで、ずっと気になってた60年代の、ないんですよ、ここ。ないんです。あ、これですね、これですね。自分の目が節穴なんで。そうです。アイウェアっていうよりは、ちょっとアクセみたいな感じで、小夜さんもすごい勧めてくれて、金村さん、このくらいかけて、電車乗るの躊躇するぐらいがちょうどいいのよね、私たちって言ってたので、実践してまーす。小夜さん、言いそうな感じします。はいはい、そして、キラキラしてるやつは、はい、こちらですね、こちらね、こちらつけてるときはね、嘘ついちゃいけないんですよ、ほら、真実の口ですよ。あ、なるほどね、はい、シャツは好きなボディ、ボディでございますね。ボディ、はい、で、その下の、これはね、古着ではないんですけど、古着風に作った、実はあ、そうなんだ、肌見えもしてるような、ほうほう、これも長いんです、もう多分10年ぐらい選手で、捨てられなくてずっと着てるやつ。ペインターは、はい、こちらはですね、サンタモニカで購入した本当のペインターさん、ペンキ屋さんがもう本当に自分たちで勝手に、ガチで使ったやつだ。そう、ガチで使ったやつ。靴は、足元はこれはですね、サンダルちょっと忘れちゃったんですけど、はい、サンダルだね、この感じのサンダル見たくなった、はい。じゃあ全身が、はい、こんな感じになってます。最近の金ちゃんのファッションの傾向はどうなんですか。そうなんですよ、まさに実は迷いがめちゃくちゃあって。迷うの。そうなの、金ちゃんでも迷うの。迷う迷う。さっき姉ちゃんとまさにセミナーの話をしてたじゃない、次の方向みたいなの、原点回帰とか、本質とか、要するにちょっと今までギラッとしてたようなファッションみたいなところから、一回ちょっと落ち着こうぜみたいな気分っていうのがめっちゃ共感できて、ただそれがそのままなんか、じゃあコンサバでいいかっていうと、そうじゃないじゃないですか。
コンサバを偽装するじゃないけど、コンサバなんだけどコンサバであらずみたいな、ちょっと原点回帰本質というか、そんな感じのところに行けたらいいなって今思っていて、まあ僕の今のこの何人か分かんないところはその過程と捉えてください。なるほど、分かりました。楽しみにします。じゃあねー。はい、こんな感じでした。デイさん的にどうですか、うん、今回は。ベスト、うん、ベストベストは、うん、一番ファッションを楽しんでるな、うん、遊んでるなって思うのが増田くん、ロンパースの、ロンパースとか、あのここにちょっとキッピちゃん合わせてみたりとか、うんうんうん、なんかすごいラブリーじゃない考え方が、うんうん、文脈拾ってそこに刺してあるとか、はいはい、ですよね。は面白いなって。皆さんどの人が好みだったでしょうか。ぜひぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。